ようやく ETC つけられたちゃんと1万円助成金ということで値引きしてもらって 2.0 じゃないけどつけてもらいました。でイントルーダーこれのシート下って収納がなくてなんかこう近くにつけるかもしくはバッグの中とかなんですけど今回はねこの中に実はちっちゃい収納場所があってで、使わないだろうって思ったんですけど実はねこっちだ実はこの中に入れられたんですよね。ちょっとじゃじゃん、ここに ETC 入れました。でこのちょっと奥見えないかもしれないんですけど穴を開けてもらって配線を向こうに通してみたいな感じにしてもらってます。いやちょっと穴開けるの勇気いるなって思ったけどもう自分のバイクだしね、こういう感じで ETC がつきました。でカードさすときはこれゴムなんで取って持ってきてつける感じで、今から洗車とあとエンジンガードを自分で取り付けたいと思います。やっぱ1ヶ月経つとね汚れちゃうよね。ここも汚い汚い、ここもやばい。この店員さんに ETC どこ取り付けますかって言われた時に平らかバーかって言われた時平らって言ってここにつけようかと思ってたんですけど、店員さんが鈴木のマーク隠れても大丈夫ですかってすごい顔で言われたから、あ、やっぱやめときますって言ってこっちにつけてくださいって言ってお願いしましたさすが分かってるな店員さんも。さあ洗車していこう。ようやく取れたこの部分やっぱ工具って大事ですね。これちっちゃくて手のひらくらいの感じなんですけどめっちゃくちゃいいですね。 Amazon で見つけた。バイク乗りの人が結構使ってるみたい。こんだけちっちゃかったらいつもね持ち運べるしすごいいいですね。じゃあ前回はねちょっと転がっていくけど前回は洗車するときバッグ取らなかったんでね、ちょっとバッグもなんかいい感じに掃除いい感じにリメイクできないかな、ちょっと考え中。綺麗になりました。イエーイ。なんか今気づいたんですけどこのブラックの塗装の中にわかるかな、青いラメラメが入ってんのめっちゃ綺麗。
傷はすごいけど、見て、めっちゃ青いラメなの。結構イントルーダー乗る人ってちょっとこう、なんだろう、ヤングなおじさんたち、結構イケオジが乗るイメージあるんですけど、そんな車体が、すっごい青いラメ。ちょっときつい。うわ、これすごいじゃん。この後吹き上げはもう終わったから、ちょっとコーティング剤塗って場所を移動しましょう。いやー、あれ持っていくのもちょっと辛いな。このエンジンガードちっちゃいやつをね、大きいのに変えていきます。しゃあ、やるか。新しいの出るかな。のがこれでっか、今までついてたのがこれ。これ純正なの？純正ってかもともとついてるやつなのかな、わかんない。まあでもこれだと結局ブレーキペダルが結局もし倒れた時にね引っ込んじゃうんで、これに変えようと思います。で、部品がつけてるのかな。ちゃんと書いてあるから嬉しい。これ長さが右と左で違うけどいいのかな。下側のステア付属のカラーと長いボルトで留めます。これですね。大きさ違うんだよね。エンジンガードをつけようと思ってここまでやったんだけど、上は全然いいんですよ。向こうも大丈夫なんですけど、この部分がね、めっちゃくちゃ頑固で、ちょっと私の今の力じゃ無理なんで、ちょっと潤滑油ちょっとスプレーして再チャレンジします。が持ってるこれの14が一番大きいんだけど、これはここのエンジンガードのやつは17ミリかな。17、ちょっと待って、17でやんないと合いませんでしたね。まあでもこれでひとまずつけられました。
と上もやるか。あ、間違えた、逆じゃん。よいしょ。ねえ、いや夕方からやっちゃったからちょっと夜になっちゃった。よし、オッケー、終わった。びくともしない。大丈夫大丈夫。終わった。やった。これでそうだね、倒れてもここがグッていくことがなくなったね。よっしゃ。終わった。よし、帰ろう。ご飯。そうだ、最後 ETC カード入れて終わりにしようかな。よいしょ。ここもどうせ鍵なんで、まあ取られることはないでしょう。出てきた。ピッてやって、ピッ。こうかな。こういう感じ？これでいいのかな。こんな感じでいいのかな。で、穴がね、あれ、これ穴開けてもらいました。コーキングもしてくれたって言ってた。よいしょ。よいしょ。終わり。ちょっと次の、ETC 使うときにはツーリング楽しみだね。工具も入れとこうかな。すごい無理やりか。ちょっと試しにやってみる。入れて、あ、入っちゃった。まあ開けるとき注意って感じ。よし。